5月某日、ね、2年目社員のアカデミー直前。2年目、ルーソの2年生っていうのは、ルーソにとってどういう立ち位置というか、どんな感じのに見えてますか、中西さんたち。なんかルーソって全員接客とか、はい、全員教育っていうのをすごい大切にしてるので、はい、教育も共に育つ教育みたいな感じで書いてるんですよね、はい、だからやっぱ2年目やから教育しなくていいとかでもない、はい、っていうふうに思ってて、うん、だからこそ2年生ってすごい重要なポジションやなっていうのを思ってて、うん、1年目の時みたいにただ教えてもらうだけのポジションじゃなくて、うん、教えながらも学んでいかないといけないポジション、うん、だからこそなんか後輩たちを先導できるような人になっていってもらえるのが一番2年生としていい形かなっていうのは常日頃から伝えてます。なるほど。この日は2年目になって初めてのアカデミーです。おはようございます。おはようございます。おはようございます。初っ端ちょっと聞き取りづらい声で申し訳ございません。2年目のアカデミーなんやけど、まあ、今日ちょっと事務所集まってもらってるけど、ディスカッション形式でルースのことをより深めていってもらいたいなっていうので考えてて、で、まあ、今日のテーマが全員接客と挨拶月間の2つを、まあ、時間区切って話してもらうみたいな感じでやっていこうかなって思ってます。はい、はい、全員接客とはルーストが大切にしているおもてなし。ルーストのお客様は担当スタイリストだけのお客様ではありません。ルーストみんなのお客様だからこそ全員でコミュニケーションを取り、より良い空間を作り上げます。その全員接客を深めるために1年目が取り組むのが挨拶月間。まずはコミュニケーションの基礎となる挨拶をお客様に積極的に行います。なんか営業始まってから元気じゃなくて、やっぱ営業始まる前からの元気めっちゃ大事やなって新社員走ったからって、やっぱり普段からの挨拶の大きさとか感情さっていうところがそのままやっぱり営業に直結するなっていうのがあったんで、だからそういう意味ではなんか、まあ、店舗ごとでこう営業前にこうみんなで高め合えるような空間、空気作りっていうのがめっちゃ大事かなっていうふうに思いました。その空気作りって最終的にお客様につながるっていうのがあって、結局空間を作るのってその店舗にいてるスタッフない、お客さんじゃない、だからスタッフ一人一人の意識一つでその空間っていうのが出来上がっていくから、じゃあ誰かが挨拶しないとか、誰かが返事うなずきしないとか、誰かが声のトーン低く喋ってるとか、そういう小さい一つでネガティブな感情ってポジティブな感情よりも3倍広がりやすいのか、一瞬で空気潰れる、一瞬で空気潰れるし空間が崩れていくようにつながっていくねんか、だからほんまに一人一人の意識がめちゃくちゃ大事で、毎日入ってくる前から元気よくもう切り替えていくとか、切り替えるとかじゃなく常にそのテンションでいけるようになっていけたら確実にいい空間作りっていうのにつながっていくから、そこはほんまに全員が持っといてほしいなっていうのはめっちゃ思うかな。まあ、閻魔地店も、まあ、お客様の挨拶をまず呼ぶところから始めてて、その、まあ、挨拶月間全員行けましたみたいな一つあると思うんですけど、まあ、呼べてなかったらそれはカウントなしみたいな感じで伝えてて、まあ、まず呼ばれたら、まあ、僕ら自身も嬉しいのももちろんそうですし、まあまあ、親から初めてもらったプレゼントっていうところもあって、まあ、絶対呼んでねっていうふうには伝えてて、まあ、ちょっと自分の成功体験みたいなではないですけど、1年生の
一番最初のコアラが、うん、僕んとこやったら夏木と東亜やったんですけど、うん、それが5月の頭らへんに配属決まってから、うん、そのお客さんがまた来てくれた時にその店の名前覚えてくれてて、うん、でどっちか店舗になったんですかみたいな、うん、もうあっちから話聞いてくれてとかで、そっから話も広がったりとか、うん、まあ、お客さん自身もその名前呼んでくれた分その2人のことも覚えてくれてたなっていうのが、まあ、成功対象だなって思っちゃいます。僕のお客さんとかやったら、うん、特にもうなんか冗談が通じるっていうか、うんうんうん、とかもう常におしゃべりっていうかの人が多い中で、うんうん、でそこでやっぱりそのなんかモノマネとかそっち系で言ってあげても全然笑ってくれたり、そのそこで信頼関係築いてくれたりして、でそこから引き継いだ後もスパトリとかも全然その任せれるっていうか、でお客さんも実際やってくれるっていうところもあって、まあプロとしての信頼関係構築じゃなくて、人とかまあその人間性の方での信頼関係を築いてもらってるっていうところ、うんうんうん、プロとしての信頼関係を作られるようにしてあげた方がいいと思うのが1年生には、うんうん、1年生巻き込んであげるんだったら、うんうん、デビューしてから来てくれるお客さんがかわいそう、うん、だってなんかこうなんてやろ、まあ既存とかやったら、例えば先輩たちとかやったら、うん、すごいプロとしていろいろ教えてくれる人がいて、でまたフリーで帰ってきて、うん、プロとしての信頼関係がそんな気づけへんけど、でもまあ挨拶月間とかはできてて、検定も受かったしデビューしたってなったら、うん、1年生自身もまあ正直結果出へんやろし、うん、お客さんもこうまあその方に入ってもらって前となんかちゃうなと思うとか出てくると思うから、プロとしての信頼関係はまあ提案の練習とかだけじゃないんやけど、営業中とかも含めて今一番こう挨拶月間とかを通してできるようにならなあかんことというか、一番吸収しなあかん力になるかなと思うって俺は思う。すごいプロとしてとその、まあ、プライベートトークとか、まあ、そっち系でなんかみんな分けて考えすぎなんかなと思ってて、うん、大阪行ってから、まあ、僕、まあ、今結構店舗全体でやってるのは、うん、来てくださったお客様全員、まあ、新規既存関係なく、うん、ビジョンの共有っていうのをやってて、うん、お客さんが、まあ、その1日でなりたいとか、まあ、豊さんが前こうやってたこうルーストに来てどうなりたいかみたいな、うん、でやってはったと思うんだけど、まあ、それのこう延長線上で、うん、今後もルースト来てくださる来てくださりたいし、僕らは担当させてもらいたいっていう思いがあるからこそ、どういう風になりたいっていうのかを共有させてもらってて、まあ、それに合ったまあ技術の提案もできるし、その例えば1ヶ月先の提案とかはみんな多分できてると思うんやけど、うんうん、もっとその先、うん、まあ、2ヶ月後3ヶ月後で、まあ、お悩み、それもお悩み改善をやっぱり長い時間をかけて提案できるっていうのも、それがまあプロとしての提案にもつながるし、うん、逆にまあ今荒木が言ってくれてたそのまあエンターテインメントっていうかこう楽しさっていうところも居心地のいい空間とか、まあ、お客様のその壁一枚取り除けるこう一つのこう手段っていう、うん、そういう関わり方もそれって結果的にまた楽しかったしまた行きたいなっていうところにつながると思うから、うんうん、なんかそんなになんかめちゃめちゃ別々に考える必要もないんかなっていうのがあって、うん、分けて考える必要ないと思うけど、うん、でも全く別もんやとは思っといた方がいいと思うけどな、こうだって、まあ、また来たいと思ってもらうために楽しんでもらう、なんていうの、楽しんでもらってまた来たいと思ってもらうか、うん、ここなんていうの、こうここやったらかっこよくしてもらえると思ってまた来てもらうかやったらまた全然ちゃうやん、うん、だから一生次回予約カットしかしてへん、お客さんでずっと来てくれてる人と毎回提案したメニューとかさまざまなことしてくれたはる上でずっと来てくれたはる人って俺全然ちゃうと思う、うん、また来てくれてるの内容が、うん、よしこう別やと思って考えんでいいと思うけど、なんていうの、別に分けて考える必要はないと思うけど全く別もんやと思っといた方がいいと思うけど、確認したいことはなんですけど、うん、そのモノマネとか、うんうん、そのお笑いチックなやつは正解なのかなっていう、
間違いよ、うん、か正解不正解じゃないよ、うん、あんまりさっきもショーが言ってたけどモノマネしてそれで終わりやったら間違いと思うけど、うん、別にモノマネしてるだけじゃないと思うし、うんうん、モノマネしてそこからなんか心の壁がそれこそ一枚取り除かれてそこから提案が聞き入れやすくなったりとか、うん、ここもう一回来たいなって別にその一回の来店じゃなくてその今後それこそビジョンを共有して、まあ、今後も来てなりたい姿になっていけばそれで正解だと思うから、うんうん、まあ、別にその、まあ、モノマネがどうこうお笑いがどうこうとかじゃなくて、うん、まあ、ほんまにその先やと思うけど全員接客の中で当然担当者がアホみたいにこうボケまくってたらこう担当されてるとビビるかもしれないけど、うん、その人を楽し俺もよモノマネとかっていうかなんかこう絡ますんやけどその人が喜んでくれるにはどうしたらいいのかなって考えてる中で全員がもう横からでも四方八方からこう技術トークばっかされると、うん、お客さんってどうなんかなっていうこう、うん、思ってしまってなんかちょっとこう抜けた話をしてしまったりとか、うん、でも抜けたままで終わらしたらそいつの信用を失うっていうのは、うん、こいつはただおもろいだけのやつかってなられると、うん、次なんか入ってもらう時って困るっていうのはあるから、うん、やっぱプロとしてのプロっていうかまだまだ一人前でもないと思うねんけど、うんうん、自分の中で分かる範囲で話してもらうっていうのは意識しながらこう1年生とか当然、うん、スタッフを巻き込んでるっていうのはあるかなっていう、うん、やっぱお客さんの方が情報を持ってたりするから、うん、多分かっこよくなりたいから、うん、でも変に技術でマウント取ろうとしてもいやいやっていうなんか技術好きな人とかなんかそういう人だって真面目なことも言われたいけどなんか小難しいっていうか、まあでも確かにタイプにはよるけどな、絶対その話をまずしてから崩していってあげた方が、こっちも技術していく中で楽ちゃう。ずっと技術だけを求められたら、あれやけど、でもあこの人は多分、これってなんか限定とか、なんかもう残り少ないとか、なんかこう、いうの言われたら飛びついてしまうんやけど、なんやろ。勧められても飛びついてしまう方やねんけど、より慎重な人ってより自分の中で腑に落ちひん限りできひん人とかもいるやんか、うん、そういう人の場合はモノマネしてたら信用失っていくけど、うんうんうん、みんなが正しいそういうタイプによってほんまにこうどこからスタートした方がいいのか、うんうん、っていうのはまあでも当然美容室、うん、美容室ってのは何しに来てるのかって言ったら当然かっこよくなりに来たいっていうのと、うん、まあ短くというかまあさっぱりしたいなとかっていうのがあるから、うん、そこを叶えた前担当者は当然なそこを叶えた前提やろうけど、うんうん、そこにこう全員接客の中でその1年生たちにどういうふうなこう挨拶を通してこうどういう心の距離を縮めていけるかっていう、うん、まあお互いのな。っていうところあるかなっていうのは、そうやね、みんな顔つき変わったね、なんか先輩として、うん、すごい、うん、この会話しとる内容とかもなんかすごいなっていう、まあ、すごい楽しみやなっていう、うん、で、まあ、今日挨拶月間とか、まあ、全員接客とかっていう、まあ、いろいろ、まあ、話深まったと思うんだけど、うん、まあ、やっぱりね、改めて数字っていうのに照らし合わせた方がいいと思う、うんうん、結果が全てではないと思うよ。ただ、うん、こう話してる内容で僕らは何のためにしてるのかってお客様のためだと思うねんか、うんうん、であの結果っていうのは、まあ、リピート率とかそれこそお客様満足度が高いと思うねんか、うんうん、そこをちゃんと皆さんとみんな言ってること、まあ、全部正解だもんね。あこの案もいいなあれもいいなってめっちゃあったと思うけど、うんうん、ただ自分らだけの感覚での判断だけでも怖いなっていう、うんうんうん、感覚も大事で、うん、でも実際さっき言った満足っていうのはお客さんがやっぱ基準やと思うね、うん、だからこそその数字を見たときにしっかりと振り返ってほしい。数字を追うとかじゃなくてその数字を見たときに あの時あれやったしこうやって満足してくれたんだなとか、うん、これは上がらへん理由っていうのはこれが感覚になるか、そういうふうに振り返れると思うね。振り返る材料として、だからこそ数字を追うんじゃなくて振り返る材料としてちゃんと使ってかんと感覚で進めたって僕らの自己満で終わってしまうから、うん
すべてのお前関わる、すべての方の人生を課題化する中で、まずは第一お客様を課題化する、うん、それができたか できてないかの判断するのが数字でもあるから、うん、まあさっき言ったけど数字はすべてじゃないからね、うん、数字もでも一つの材料として使うものだと思うし、うんうん、だからこそそれも踏まえて、まあ、これから、まあ、来月とかあると思う中で、まあ、数字っていうのも、一つの材料として使っていってください。はい、まあ、すごい成長しててびっくりしたし、うん、まあ、また来月もっと成長できるように、現場から頑張っていきましょう。本日も一日ありがとうございました。ありがとうございました。入社から1年経ち、顔つきも言動も変わってきた2年目社員ルーストの未来を切り開く彼らに乞うご期待です。心まで包んだ。